おー、これだからマジでダリーは5キロっしょ。まあいけるっしょ。もうガス欠がツーリングの恒例になってきてるのが本当悲しいわ。まあエコーラインのあの坂を押した時よりかはマシだよ、こんな坂は。なんで俺あの坂を2、300メーター押して歩いたんだろうって。マジでね、帰りできてないのは自分のせいだとして、それは認めるけどね。進行が止めてなかった。疲れた。休憩しよう。わざとでしょ。やってねえわ。わざとでしょ。こんな疲れることはしねえわ。もうネタでしょこれ完全に。いやマジ面白いわ。こんなに重たいのを俺はエコーラインでやったんだよ。バカじゃないよ。